はい、皆さんこんにちは、タートルです。股関節を回すと痩せるって聞いたことないですか？実は股関節が硬い人はお腹が出た姿勢になりやすい。体を動かす際の可動域が狭いので動きが小さくなって代謝が下がったり、血流が悪くなるので体が冷えやすかったりむくみやすかったりする。そういったこと聞いたことありますよね。運動することも大切ですが、股関節を回す、柔軟するってことが実は大切なんです。今回は立位柔軟として腰を振る股関節回しを紹介します。股関節回しっていうとこういうのをイメージすると思いますが、寝たままやる方が簡単に思えますが、実は立ったままやる方が簡単なんです。今日も一歩前進しましょう。まず足は肩幅より少し広げます。つま先まっすぐです。スマホ見ながら腰を横に振ります。膝が曲がらないように真横に振ってください。内転筋と股関節が少し伸びるようにね、斜め下に押さえつける感じで腰を横に振ります。まずはお尻が後ろに出ないように体はまっすぐで伸ばしていきましょう。OK。 今度は回していきます。膝が曲がらないように、足の幅は一緒です。膝が曲がらないように大きく回します。股関節を支点にね、体を回しているイメージです。鼠径部の方もね、しっかりねストレッチされる感じがあります。次は逆回しです。これで下半身痩せとかむくみの解消、血流アップ、いいことばっかりがねあります。しっかりね股関節が伸びてるか感じながら膝が曲がらないように動かします。OK。 今度は前後反る、かがむ、あんまりねかがまなくてもいいです。それで膝伸ばしたまま鼠径部を前にね突き出す感じ。これで腸腰筋や前ももが伸ばされてます。OK です。今度はもう少し足を開きましょう。足開いたら今度は体も倒しながらお尻を横に振ります。しっかりね伸ばしながら体を倒す。伸ばしてる方に体重をかける感じです。寝たままやるのも簡単ですが、立ってやるのも簡単ですよね。これでしっかり股関節とかね血流が上がりますので。 OK。 今度は8の字を描く感じ、ちょっと難しいですよ。大きくね8の字を描く感じで股関節をね支点に動かしてるイメージです。ただねこうやって腰振るんじゃなくて、股関節から動かして反対の股関節に変わる、反対の股関節に変わるっていうイメージ。OK。 この逆回しです。ちょっと難しいと思いますが、股関
節、左の股関節っていうイメージで動かしてください。座ってやるやつとかはねちょっと痛かったりすると思いますが、立ってやる方がね負荷かかってるのにあんまり痛くない。 OK。 今度は足も一回狭くします。今度は普通にね楽に腰を回してください。膝が曲がらないように。もうだいぶ下半身あったかい感じしませんか？どうですか？だけでもね、足の裏とか指先とかポカポカしてくるんで、だいぶ血流が上がってきてると思います。OK。 次は反対です。腰をうまく回せるようになってきてると股関節も柔らかくなってます。多分始めたくらいの時よりもうまいこと回せる感じはしませんか？股関節がねスムーズに柔らかくなって動いてる証拠です。OK。 で今度あと2種目、足上げたままキープ。これでバランス取りましょう。この時にね股関節が上に上がらないように落としてキープです。軸足はね曲がっても伸びててもいいです。しっかりねバランス取ります。少しです。OK。反対通りです。股関節が上がらないように落とす。ではこれで終わりです。股関節周り柔くなるとバランスもね良くなるんです。そして歩く際の体幹がしっかりしてくるので代謝が上がったり。姿勢が良くなって、お腹がへこんだ姿勢を作れます。少しです。OK です。お疲れ様でした。寝たまま股関節回しより楽じゃなかったですか？どうですか？冷え症の方やむくみやすい方、姿勢が悪い方、お腹引っ込めたい方はこのメニューを有酸素運動として続けてください。ですので腹筋運動やエクササイズをした後とかに毎回行うことで痩せる効果が倍増します。頑張ってやったよって方、グッドボタンやコメントで感想を教えてください。ご視聴ありがとうございました。